皆さんごきげんよう、上川薫です。今回取り上げる話題は、ウクライナに提供される兵器が早速活躍し始めたのではないかといったニュースを取り上げるとともに、一方においてロシア軍側の兵士の質が下がってきているのではないかといったことを示している一つのニュースについて取り上げていこうと思います。基本的にはこれらの話というのはあくまでも現象として起こっていることから、じゃあ実際どうなっているかを推測するという類の話であって、はっきりとこうだといったような証拠を示せるようなものではありません。しかし現実に何が起こっているかから逆算して現場で起こっていることを推測するというのは非常に重要なことだと思います。例えばウクライナ軍が善戦しているというふうに私は表現しますが、それは一体なぜそのように表現しているかといえば、ロシア軍の占領地域が一気に拡大するといったことが起こっていないという現実から逆算して善戦しているという表現を行っています。そもそも一方的に敗走するような軍隊であれば、1日2日であっという間に10キロ20キロと前線が移動してロシア軍の占領地域は拡大していくはずです。このような考え方というのは、例えばアフガニスタンにおける政府軍とタリバンとの戦いを見れば明らかです。圧倒的に負ける軍隊というのは一つの町を失うのに1日かかるかかからないかといった具合にしてあっという間に戦線が移動します。整備された道沿いの町が1日で1つ2つ3つと落ちるようなことすらあるでしょう。ですから現場でこういったことが起こっていますよというニュースも非常に重要なのですが、実際問題占領地域が広がっているのか広がっていないかといった事実をもとにして現実何が起こっているかをある程度分析するというのも私は重要なことだと思います。というわけで少し前置きは長くなりましたが、ウクライナ軍に供与されている兵器が早速戦場で活躍し始めたかもなという映像を見ていきましょう。まず全体の戦況について、ウクライナ東部における戦い、それ以外においてはウクライナ南部における反攻作戦といったものが主な戦いの場となっています。ですがこの構図それ自体は先月から変わっていないものであり、このようなことからもロシア軍とウクライナ軍の戦いというのは決してどちらかが極端に優勢になっているわけではないということがわかります。そして現在最も激しい戦いになっているのがウクライナ東部ドンバスの戦いです。ドネツク州とルハンシク州2つの州を制圧しようというロシア軍の攻勢がここ最近ずっと継続的に行われています。ロシア軍はこの地域を制圧するためにかなりの戦力を集中しているために、ロシア軍による火力の方がウクライナ軍を10倍上回るという状況になっています。そのために徐々にではあるものの、ウクライナ軍は戦線を後退する形で戦い続けています。さて、この地図というのは6月上旬の光景です。実際問題、本格的な侵攻が始まってからルハンスク州は3ヶ月間4ヶ月間といった具合にしてずっと戦場の場となっていて、守備陣地にしても町にある建物についてもそのほとんどが攻撃を受け、もはや何も残っていないと言えるような状況となってしまいました。そして6月27日、セベロドネツクからウクライナ軍は撤退を行い、ドネツ川を一つの守備ラインとして引いて、現在はお隣のリシチャンシクに拠点を置いています。セベロドネツクとリシチャンシクというのはドネツ川を隔ててお隣の町です。リシチャンシクは次の激戦地となるわけですが、この地域をどれだけ長い間持たせるかというのは今のところ不透明です。というのもセベロドネツクにしてもリシチャンシクにしてもそうなのですが、その補給路の部分がロシア軍による攻撃にさらされており、決して万全な状態で戦えるわけではないからです。北からそして東からの攻撃に対してはウクライナ軍はドネツ川をロシア軍に渡らせないといったことに集中することができるのですが、残念ながら南の戦線において少しずつロシア軍に押し込まれている関係で、このリシチャンシクについてもいずれは陥落するだろうと考えられています。ではウクライナ軍は何の希望もなく戦い続けているかといえばそういったわけではなく、西側各国からの武器供与といったものが行われています。ここ最近で目立つ武器供与といえば、まずはドイツ製の自走砲パンツァーハウィッツェ2000で、こちらの方が現地に到着したよといったことで動画が投稿されていました。ただし今回の動画では到着したよというお知らせだけで、こんな戦果を上げたよといった内容ではなかったので今後に期待でしょう。そしてもう一つ、アメリカ側から提供された多連装ロケットハイマースについても攻撃をする後継といったものが投稿されています。ハイマースは自走砲よりもプラス30キロ程度遠方まで攻撃することができるので、
これまではロシア軍にとっては安全圏だと思っていたところに攻撃を叩き込むことができます。そしてハイマースによる攻撃を始めたよという動画が投稿された後において発表されたのがロシア軍占領地域における武器弾薬庫の爆発です。こちらはルハンシク州でウクライナ軍ロシア軍のこの最前線から考えると50キロ程度ロシア側に入ったところにある弾薬庫だそうです。このような場所に対して自走砲で攻撃するのは非常に困難なため攻撃にハイマースが使われたんではないかなといったことを連想させます。そしてもう一つハイマースによる攻撃だと考えられているのがスネーク島に対する攻撃です。スネーク島に対しては自走砲の攻撃が届かない距離にあったためハイマースを使うことによって安全に攻撃できるようになったと考えられます。そしてロシア軍の兵士の質が下がっているもしくは供給される武器弾薬がおかしなことになっているんじゃないかなと見られる動画というものも発表されています。こちらは地対空ミサイルがくるくると回ってしまっているといった光景なわけですが、もう一つはもっと衝撃的です。こちらの地対空ミサイルは一度打ち出した後、そのまま発射台に戻ってきて大爆発を起こしました。こちらの方は兵士が目標設定を誤って入力したまま発射させてしまったのではないかといった意見や、そもそもミサイルの方に何か不具合があって戻ってきた、その瞬間に熱源を感知して発射台に直撃したのではないかといったことが推測されます。ちなみに最後のロシア軍によるロケット攻撃、ミサイル攻撃においておかしなことが起こっているよという動画が出てきたわけですが、このような動画について一つ解説をしておきます。このような不具合もしくは事故といったものは決して全く存在しないわけではなく、時たまあり得るのだそうです。ただしこのようにあからさまに動画として公開され多くの人たちが見ることができるようになったというのがレアケースだと言えるでしょう。なぜそのようなことが起こったかといえば、ロシア軍が住民の近くに陣地を設けてそこから攻撃しているという事情があります。ウクライナの国土においてロシア軍がそのような場所に陣取る理由というのは、反撃された時ウクライナ軍の方が躊躇する、もしくはより正確な攻撃を期さねばならないという一つ活性を負わされるからです。ロシア軍にしてみればウクライナ領内どこで戦っても別にロシア人の居住地域ではありませんから、住民をある程度盾にすることをしても別に彼らにとっては困る話ではありません。一方でウクライナ軍は反撃するにしてもロシア軍が自分たちの国土、そして自分たちの国民のまさにすぐそばで陣地を築いているのですから、やたらめったら適当な攻撃をするわけにはいかないわけです。ですからロシア軍が地対空ミサイルなり地対地ロケットミサイルを発射するその場面というのが住民によって動画で撮影され、それに伴って事故が発生した時に動画がインターネット上に投稿される、それを私たちが見ることができるというわけです。ですから単純に事故やミスといったものを私たちが見ることができた、その背景としてはロシア軍がウクライナ領で住民のすぐそばで陣地を構えて攻撃を行っているという事情を理解する必要があります。そしてウクライナに供与されたパンツァーハービツにしてもハイマースにしても数としては多くはありません。しかしそれらの兵器は明らかにロシア軍の兵器よりも単体においては性能は上ですから、これをいかにして使いこなしてより大きな戦果を獲得するかといったところがウクライナ軍にとって頭の絞りどころというわけです。今回ご紹介した武器弾薬庫に対する攻撃、しかも前線から遠く離れていて自走砲では攻撃できないような場所において大爆発が起きた、もしくはスネーク島のように自走砲では攻撃できないんだけれどハイマースだったら届くみたいな場所に対する攻撃といったものもどちらも基本的には有効な戦術でしょう。特に武器弾薬庫については油断していればそれが大爆発してしまうというのであれば、より細かな分散集積といったものが必要で、それらの手間といったものは確実に兵隊に対する負担を増すことができます。またスネーク島というのはどちらかというと政治的にここを失ってはならないとロシア軍が考えている場所ですから、ロシア軍がたびたび補給したびたび兵員を補充するたびに攻撃をしつこく繰り返すことによってロシア軍により多くの出血を強いるというのも私は間違っている戦術ではないと思います。今週は NATO 各国首脳会議も行われ、その場においてアメリカは新しい武器支援をさらに追加パッケージを出してくると言われています。それ以外の NATO 各国がどれだけウクライナに対する武器支援を継続的に行うか、これまで
武器を出し渋っていた国が出してくれるかというのが、ウクライナ軍がどれだけロシア軍と戦っていけるか、これを左右すると思います。NATO 各国においては、ウクライナ疲れといって、ウクライナに対する支援といったものをどこまで行うか、かなり葛藤があるでしょう。しかし、ウクライナに対する武器供与などをもっともっと加速させて、さっさとウクライナ軍によってロシア軍を撃退させてしまう方が、結果的には圧倒的に被害は少なくて済む、プラスアルファ、世界各国の悪影響についても早く収まるという考え方をぜひとも持ってほしいものです。それでは今回はここまで。動画を最後までご視聴いただきありがとうございました。チャンネル登録していない方はぜひともチャンネル登録を、そして動画を見合ったら評価ボタンのクリックもぜひともよろしくお願いします。それでは次の動画でまたお目にかかりましょう。またね。